フランスで客室乗務員が行った身分証明検査において、自分は日本人だと主張する男性が悲惨な末路をたどりました。フランスのパリ国際空港に接続されている空港連絡鉄道ですが、そこの客室乗務員として働いているアリスという女性のエピソードがネット上で大きな話題となっています。彼女が働いている空港連絡鉄道は毎日数十万人の観光客が各都市の観光地に向かうために利用しているといいます。そして彼女たち客室乗務員の重要な仕事の一つが各客室を回って乗客チケットと身分証を確認することです。しかしある時、乗務員が確認に向かった先の特別室で東洋人が問題を起こしました。その東洋人は乗務員のアリスに向かって怒鳴りつけ、さらに手に持っていた紙を投げつけたといいます。一体彼は何を思って乗務員に怒りを向けたのでしょう。今回はフランスの空港連絡鉄道で東洋人が客室乗務員に対して激怒した本当の理由について、海外の反応も含めご紹介します。空港連絡鉄道で起きた中国人のとんでもない行動とは。今回ご紹介するのは、現在空港連絡鉄道会社の一級職員として働いているアリスが実際に体験したエピソードです。彼女は主に客室乗務員が行う業務全般を担当しています。そしてアリスがまだ客室乗務員になったばかりの新人だった頃、ある出来事がきっかけで深刻なパニック障害を発症してしまい、休職していたことがありました。さて、彼女が勤務していたパリ空港連絡鉄道は国際空港に直結していることもあり、海外から訪れる多くの観光客は年中絶えることがありませんでした。そんな職場環境から、フランス中の乗務員たちからは労働強度が高くストレスがかかる職場として悪い評判が広がっていたのです。またフランスは様々な観光地を一度に楽しめることができ、夏の旅行シーズンでは特に世界中から多くの観光客が訪れることで有名だそう。そんな繁忙期には乗務員は24時間にわたって労働強度の高い仕事をすることになります。そしてこの時期に最も負担がかかる作業が、乗客一人一人に対し乗車券を確認し無賃乗車の乗客を管理することなのです。というのも、当時アリスが勤務していた鉄道にはまだデジタルシステムが導入されておらず、目視で確認するしかありませんでした。ですから多くの観光客が飛行機から降りてきて一斉に鉄道に押し寄せてきた時は、一人一人の乗車券を確認して回ること自体非常に大変だったのです。また無賃乗車の乗客がいた際も対応するのが辛いと言います。例えば海外から初めてフランスに訪れる観光客などは、どうやって乗車券を入手すればいいのかわからないまま乗車する客も多かったようです。慣れていない観光客が不本意で無賃乗車してしまうのは仕方がないことかもしれません。ですが彼女はあることに気がつき、とても不思議に思ったのです。なぜなら無賃乗車する乗客のほとんどが東洋人の観光客で、さらに不思議なことにその東洋人たちは自分のことを日本で生まれた日本人だと主張していたからでした。というのも、アリスが勤める連絡鉄道会社は鉄道を利用する日本人観光客に対し様々なサービスを行っています。例えばタクシーでの乗車優先券の配布や鉄道の特別室を優先して利用できる許可、そして鉄道機内食を提供するなどのサービスを実施していたのです。こう聞くと、なぜ日本人観光客だけがこのような特典を受けるのか不思議に思う人もいるでしょう。実はもともとこの連絡鉄道会社では利用するすべての乗客に同じサービスを提供していました。しかし日本人観光客のみが機内食をきれいに食べて、自分の分のゴミは片付けて、特別室でも他の乗客と問題を起こさず、先進国らしい国民性を見せていたのです。そのため空港連絡鉄道会社も身分証明書の確認によって日本人観光客を無条件で特別室に優先的に割り当てるように指示しました。しかしそうなる以前はそのサービスを全ての乗客に行っていましたが、とある観光客にサービスを実施したところ、鉄道内でとんでもない衝撃的なことが起こったのです。その観光客ですが、なんと中国人や韓国人の方々だったのです。例えば彼らは特別室を優先的に割り当てられていたにもかかわらず、マナーが非常に悪く、特別室の列車廊下をトイレ同然に利用したり、機内食のゴミを室内の底かしこに捨てるといった事態が起きていました。特に中国人観光客に対しては、
特別室の列車廊下をトイレ同然に利用することに対し再三の注意をしていたのです。しかしそれを無視するだけでなく、中国語で叫びながら乗務員を押しのけるなどありえない態度を示す中国人もいました。このような中国人の態度についてアリスは次のように話しています。なぜ中国人が多くの人が利用する廊下をトイレ代わりにできるのかわからないわ。毎回モップを持って廊下を拭くしかないし、注意しても言葉がわからないのか中国語で怒鳴ってくるの。このように彼女は中国人のマナーの悪さに頭を抱えるしかない状況でした。そして彼女の先輩たちも同様にこのような状況になることを知っていて、中国からの飛行機が到着する日は特別室の管理はせず、新人乗務員だけが割り当てられていたそうです。こうして後始末をしなければならない新人のアリスたちは毎日ストレスを感じていたそうですが、中国人の迷惑行為はそれだけではありません。なんと中国人が特別室の機内食を食べた後、悪気もなく廊下にゴミを捨てていたのです。彼女が初めてゴミを捨てている光景を目にした時、中国人は一体どんな生活をしているのだろうかと驚愕したといいます。そしてこのような行為をするのは一人ではなく、中国人観光客のほとんどが同じようにいろんな場所にゴミを捨てていたのです。そんな時アリスは初めて次の考えに行き着きました。そのような行為をするのは中国人がこれまで育ってきた環境のせいなんだわ。つまり中国人の悪質な行動の理由はこれまでに育ってきた間違った生活様式に問題があると考えたのです。そうした中国人の特性を知った彼女は、特別室で勤務する日はより強く見えるように化粧を濃くし、高めのヒールを履くようにしたそう。しかしアリスが中国人にどれほど説明しても、目の前でゴミを投げ捨て理解できない中国語を繰り返すだけでした。そしてその後も次々にマナーの悪い中国人が空港から群れをなして鉄道を利用するために訪れるのです。しかもどのような噂が広まったのか、彼らは何の列車乗車券も持たずに現れ、集団で列車無賃乗車する状況にまで発展しました。こうしてアリスは東洋人のその姿を見ただけでストレスを感じるようになったのですが、ある日彼女は同じ東洋人である日本人を接客することになったのです。日本人の異常な行動に驚愕、アリスが初めて日本人を接客した時、また東洋人かと大きなストレスを抱えていたといいます。しかし接客しているうちに彼女は違和感を感じました。というのも彼女が対応した日本人観光客は鉄道内で受けられるサービスについての説明を聞いている間、ずっと笑顔でうなずいて聞いていたそうです。そして説明が終わると明るい笑顔でアリスに感謝の言葉を伝えてきたといいます。また別の日に訪れた日本人も同じように彼女に感謝し、頭を下げて挨拶してきたのです。そして不思議なことに、彼女が対応した日本人のほとんどが同じような反応をしていました。この出来事についてアリスは次のように日本人を称賛しています。まさに日本人の知性と国民性、そしてマナーの良さが分かった瞬間でした。また当時のアリスは新人だったため、日本人のことをあまり知らなかったのでしょう。他にも彼女が日本人の行動に感動したエピソードがあります。ある日彼女はいつものように特別室に機内食を運んでいき、約1時間後に機内食のゴミを片付けるためにゴミ箱とモップを持って客室を訪れました。ところがその客室の中はどこにもゴミが落ちていなかったのです。その時アリスはあることに気づきました。実はその日は日本からの団体旅行客が多く、客室のほとんどを日本人が利用していたのです。そして驚くべきことに、日本人が利用しているすべての客室にゴミが落ちていないだけでなく、機内食で必ず出るゴミさえテーブルにはなかったといいます。不思議に思ったアリスは客室で静かに本を読んでいた日本人にこのような質問をしました。機内食のゴミはどうしたのですか？するとその日本人は温かい笑顔を浮かべながらこう答えます。特別室を利用しているのは一緒に日本から来た団体旅行客なので、食べきれないものはみんなで分けて食べましたよ。それで機内食のゴミは持参していたゴミ袋に入れてトイレの近くにあったゴミ箱に捨てておきました。アリスはこれまで自らゴミを片付けた観光客に出会ったことがありませんでしたから、その言葉が信じられなかったそう。そして彼女は話をしてくれた日本人にお礼を言い客室を後にしました。そしてトイレのそばにあるゴミ箱に行き中を確認すると、
そこには透明な袋に入れられた機内食のゴミがあったのです。しかも機内食のゴミはきれいに重ねられて整理されていました。アリスはこのことに驚愕し、感動のあまりVIPにだけ提供するドリップコーヒーを入れて特別室にいる日本人たちにも振る舞ったといいます。また彼女はそれだけでなく、日本人たちの態度に驚かされるエピソードがありました。ある日、アリスからコーヒーを受け取った日本人観光客の一人が次のように話したのです。長時間立ったままだと足が痛くなるでしょう。そして自分たちが使うために持ってきたはずの足の痛みを解消させる湿布のようなものを乗務員たちに配り始めたのです。さらに別の日本人観光客は、機内食とても美味しかったよ、これも美味しいから一度食べてみてと言いながらバッグから日本のお菓子を取り出して勧めてくれたのです。実はアリスは客室乗務員として働き出してからこのように親切に接してきた乗客に一度も会ったことがなかったと言います。ですので日本人の優しさにショックを受けていたのですが、親切にしてくれたのはこの時の日本人だけではありませんでした。というのもその後に彼女が対応した日本人の観光客のほとんどが親切で礼儀正しくマナーが良かったそうです。それからというもの、アリスはストレスの多い日が続いても日本からの飛行機が到着する日は仕事が楽しみになったといいます。しかも当初はこうした日本人の特性に気がついたのはアリスだけでしたが、徐々に日本人は親切でマナーがいいという噂が広まったといいます。そして日本から飛行機が到着する日は乗務員の誰もが特別室を担当したいと言い出すようになりました。そして最終的には順番に担当するといったルールができたそう。こうしてアリスが勤める連絡鉄道会社はサービスを提供する対象を見直すことになり、その結果日本人だけにサービスを提供するということに決まったのです。このように日本人観光客は機内食を残さず食べ、特別室でも他の観光客と騒ぐことなく親切でマナーが良いといった先進国的な意識を見せています。これらの事実を知った連絡鉄道会社は、身分証明書の確認によって日本人だと判明できれば無条件で特別室を優先的に割り当ててサービスを提供することにしました。しかしこの決まりは関係者以外には知らされることはなく、サービスの廃止とだけ利用者に伝えていたのです。ところがある時から日本人ではない一部の東洋人の乗客が、私は日本人だと主張するようになりました。そしてその中でも中国人は訳のわからない苦情を言いながら騒ぎ、問題を起こすようになったのです。そんなある日、ある東洋人の観光客が突然このような発言をしました。私は日本人だ、特別室に案内しろ。そして荒々しく身分証を突き出してきたのです。アリスはこれまで多くの日本人観光客と接し、身分証明書の検査をしてきましたから、その東洋人が突き出してきた身分証が違うことにすぐ気がつきました。そして彼女はその東洋人に向かい、この身分証は本当にあなたのものですか？よく見せてくださいと身分証を手に取って確認したのです。すると驚いたことに、その身分証は日本人のものをコピーしたもので、本人は中国人だったことが分かりました。そのことを彼女が問い詰めると、中国人はこう答えます。私は日本人だ、元をたどれば人間はみんな中国で生まれているのだから、私も日本の身分証を使うことができる。特別室に案内しないのなら私はここから絶対に動かない。このように意味不明な主張を繰り広げ、その場から動こうとしない彼に彼女は困惑してしまいます。最終的には男性乗務員の助けを借り、その中国人を鉄道から連れ出しましたが、近くにいた中国人観光客たちはこの対応に不満を示し、アリスに指を指しながら中国語で激しい怒りの言葉をぶつけてきたのです。彼女はその出来事が原因で深刻なパニック障害を患ってしまい、仕事を休職することになりました。そしてアリスは休職している間に次のような考えを持ちます。近くにある2つの国なのに、なぜこんなに民度が大きく違うのだろう。自分の国籍を偽ってまで特別室を利用しようとするのがとても理解できない。中国人は自国に対する誇りさえないのかしら。そしてアリスが休職して約3ヶ月経った頃、病気の治療をしてくれている医師から、気分を変えるために旅行にでも行ってみてはどうか、旅行先で新しい刺激を受けるのもあなたにはいいかもしれないと提案され、彼女はどこに旅行に行こうか考えていました。例えば地元フランスの観光地は幼い頃から訪れていたため新しい刺激にはなりません。
しかし海外旅行は一度もしたことがなかったので、どこへ行けばいいのかわからなかったのです。フランス人の彼女が日本に旅行してわかったこととは、彼女は1週間ほど悩んだ末、日本に行くことに決めました。なぜ日本なのかというと、乗務員として働いていた時、一番楽しかったのは日本人観光客を接客していた時だったからです。その頃をふと思い出したアリスは、日本という国がどのような国なのだろうかと気になり、日本に行くことを決意します。そして突然思い立っただけのアリスは何の計画も立てていなかったのですが、初めて訪れた日本の空港を見て、フランスの空港とは次元が違うことに驚きました。特に日本の空港にあるトイレに驚いたといい、彼女はそこに表示がなければトイレだとわからなかったし、日本の空港にあるトイレは SF 映画に出てきそうな場所だと思ったほどです。またフランスでは空港のトイレを利用するのにお金を払わなければいけないのですが、日本では設備が良いのにもかかわらず、誰でも無料で利用できる開放的なトイレだったことにも驚きました。そして彼女は空港を出て、人生初の地下鉄に乗ることになります。実は彼女はフランスにおける乗車券の発券から身分証の検査の手間、さらに地下鉄の到着時刻も正確でないことから、いつも不便さを感じていました。しかし日本はフランスと真逆で、地下鉄のホームに設置されているデジタルモニターには到着時刻が表示され、ホームドアまで設置されていたのです。その上、フランスの鉄道でも簡単に設置できなかったエアコンや空調設備が常時稼働していたことに驚きました。このようなフランスにはない先進的な地下鉄のシステムに、アリスは日本は真の先進国だと認めざるを得なかったといいます。また地下鉄での日本人は静かに列を作って待ち、マナーを守っていたことにも驚いていました。そして彼女は、全ての日本人がこのように静かなのだろうかと思いながら、地下鉄に乗り東京駅へ向かいます。また、フランスにある高速鉄道と比べるために、新幹線に乗ってみたいと思ったのですが、東京駅に到着した瞬間、あまりの大きさに目を見張ったそうです。というのも、駅と乗車券売り場しかないフランスの鉄道駅とは違い、東京駅にはカフェや飲食店、さらに無料で利用できる Wi-Fi の設備までありました。アリスはこのような日本のインフラシステムに感嘆しながら、ふと新幹線にある特別席とはどんなものだろうと考えます。そこで彼女は思い切って新幹線の特別席を購入し、乗車することにしました。そして特別席のドアを開き、中に入ろうとした彼女は、入り口にあった荷物置き場を利用する日本人の姿を目にします。その場所は旅行用のキャリーバッグを置くためのもので、盗難防止用にロックできる固定された錠前が設置されていました。ところがその日本人は錠前があるにもかかわらず、自分のキャリーバッグや靴を置くだけで錠前は利用していません。それはまるでここには盗っ人はいないと確信しているように見え、錠前をかけることなく気楽に荷物置き場を利用していたことにアリスはとても驚きました。そして特別席へと向かった彼女は、フランスのものとは比べ物にならない快適さに言葉も出ない様子です。座席にはコンセントや足置きが設置され、席を温める機能や読書灯の機能までついていました。さらには新幹線専用アプリで自分が乗車している列車がどれくらいの速度で走っているのか確認できるのです。そうやって日本は世界最速の高速列車を保有する国らしいデジタルシステムを見せつけられ、あまりの快適さに何時間でもここで過ごしたいと感じたアリスでしたが、ここであることに気がついたのです。それは日本の乗務員が一度も乗車券を確認しに来なかったことでした。そしてなぜ検査をしないのかと不思議に思っていた時、乗務員が現れたのです。アリスが乗務員に向かって、乗車券の確認はいつするのかと尋ねました。すると乗務員は手に持っていた携帯情報端末 PDA を指し、これで確認していますと答えたのです。そこで初めて彼女は、日本では PDA で自動的に乗車券を確認していたことを知り、フランスと日本の技術力の違いを実感しました。また日本の新幹線内では無賃乗車をする人は見当たらず、騒ぐような人もいなかったのです。というのもフランスを代表する高速列車では、一度出発すると激しい振動と騒音が発生します。しかし彼女が体験した日本の新幹線は比較にならないくらい静かで早く快適だったのです。このように日本とフランスとの違いに驚いてばかりのアリスでしたが、急にトイレに行きたくなり、車内に設置されているトイレへと向かいました。そしてまたしてもアリスは
衝撃的なものを目にすることになります。実はフランスの列車にあるトイレは清掃されているとはいえ、古くて狭い環境のため管理がとても困難でした。しかし日本の新幹線のトイレはまるでホテルのトイレのように綺麗でよく管理されており、さらには3時間以上もの間トイレを清掃している乗務員がいなかったはずなのに、トイレは清潔に保たれていたそう。それはまるでトイレを利用する全ての乗客が約束しているかのように、他の人のためにトイレをきれいに使っていたのです。しかも無料で使える予備のトイレットペーパーまでしっかりと完備されていました。そのことにアリスは感動し、次のように話しています。日本人の先進的な国民意識があるからこそ可能なんだわ。もしフランスの鉄道で日本と同じようにトイレットペーパーを無料でサービスしていたら、誰かが全て持ち帰ってしまうでしょう。本当に日本は住みやすい国のようね。そして彼女はこうした日本の先進的なインフラシステムは、先進国にふさわしい高いレベルの国民性を持つ人たちがいるからこそ完成されるものだと感じたのです。その後約1週間にわたり日本を旅したアリスは、刺激的な体験をしたことでパニック障害を克服することができました。そして現在では仕事に復帰でき、連絡鉄道を利用する日本人観光客に全力を尽くし、親切なサービスを心がけているといいます。そしてアリスは日本旅行を振り返り、このように話していました。これからもフランス空港連絡鉄道を利用してくれる日本人の方々により快適な空間と親切をお届けすることが、私が日本人から受けた恩恵に報いることだと思っているわ。それでは今回のニュースに対する海外からの反応をご紹介します。私も中国人と日本人の違いについてずっと不思議に思っていたわ。なぜ隣同士の国なのに国民性や文化がこれほど違うのかとかね。日本に住んでいたことがあるけど、日本人はとても礼儀正しいね。礼節ということに関して学ぶべきものがたくさんあると思うよ。以前私が落とし物をした時、たまたま後ろにいた日本人がすぐに拾って持ってきてくれたの。そんなことは自分の国ではほとんどないから感動したわ。中国人はどこの国でもいろいろと問題を起こしているからね。その根底にその時さえ良ければいいっていうのがある気がする。日本人の中にもマナーが悪い人もいるけど、基本的には日本人はマナーのいい人が多いわね。中国人はマナーの悪さが目立つけど、罪の意識があまりないように思える。育った環境もあって仕方ない部分もあるかもしれないね。日本人のマナーの良さは、国土が狭くて助け合わなければ生きていけなかったという歴史が関係している気がするわ。全ての日本人が静かで礼儀正しいというわけではないだろう。しかし中国と比べたらマナーの良さは桁違いだと思うな。私も日本人に見習って、これからは自分の出したゴミはゴミ箱に捨てるようにしようと思ったわ。日本人はマナーが素晴らしいけど、僕はそれがプレッシャーに感じて息苦しさを感じてしまうよ。世界から見ても日本人のマナーの良さは印象的で、実際に体験したというコメントも多く見受けられました。それに比べると中国人のマナーの悪さが際立っていますが、それは環境や国民性の問題でもあるでしょう。日本人にとって当たり前のことでも、それを他の国の人がすぐに真似しようと思ってもできないようですね。今回はフランスで起きた中国人のマナーの悪さやひどい行動などを紹介しました。アリスの体験したエピソードから、日本人がとてもマナーが良く親切だという海外の評価を再確認できたのではないでしょうか。また普段何気なく乗っている新幹線やトイレなど、いかに日本の技術力が素晴らしいのか再確認できました。これからも先進国らしいレベルの高い日本人として誇りを持ち続けたいものですね。今回の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。視聴者様からのコメントが動画制作の励みになっております。ぜひとも高評価、チャンネル登録をして次回の動画をお待ちくださいませ。